第10話リスタート。時々京太の夢を見る。雪が積もるような寒い日に河原に佇む京太を見つけ、何をしているのかと問いかければ、こちらを振り返りもせずその身を川に沈めようとする。俺は慌てて駆け寄るが、京太はすでに流され始めていて手が届かない。水に飛び込み泳いで追いつこうとするも、その姿はあっという間に見えなくなってしまった。最近はそんな気分が悪くなるような夢ばかり見ている。あの別れから2週間、まだ2週間しか過ぎていないことに俺は驚きながらベッドを出て洗面所に向かう。いつもと変わらない日常の始まりだ。いつものように顔を洗って、いつものように朝飯を作って食べ、いつものように仕事に向かう。京太と出会う前も繰り返してきた生活のはずなのに、あの別れの日からそれが随分と虚しく、そして色褪せたものに感じられるようになっていた。喪失感はいつまで経ってもなくならない。まさか自分が京太を手放すことでここまで落ち込むことになるなんて想像もしていなかった。だがきっと俺なんかよりも京太の方が辛かったはずだ。京太は今頃何をしているんだろうか。俺のことを思い出して一人で泣いたりしているんだろうか。それとももう吹っ切れていて別の男を好きになったりしているんだろうか。顔が見たい、声を聞きたい、まるで恋をしていたみたいな感情が次々と流れ込んでくるが、それでもやっぱりこれは恋愛感情じゃないんだと京太と離れて冷静になった今もはっきりとわかる。いっそ恋愛感情ならよかったのにな。もしもそうだったなら、俺も覚悟を決めて京太を自分の懐に迎え入れていただろう。危険にさらされるという点は変わらないが、少なくとも俺の目は届きやすくなるし、どうしても目が届かないときは他の組員にあいつの身を託すこともできた。だけど結局俺は京太のことをそういう意味で愛することはできなかった。それで後々京太を傷つけることになるなら、今手放すべきだと自分に言い聞かせ、そして実際に縁を切ったんだ。後悔が全くないと言えば嘘になる。だけどこうする以上に最善の道は思い当たらなかった。だからもう終わってしまったことを考えるのはやめにして、次に進まなければならない。その日の夜は京也と食事の約束をしていた。場所はこれまでも何度か来たことのある、値段設定がやや高めのフレンチの店で、京也のお気に入りだった。お疲れ様。お前もな。むしろお前の方が忙しいだろうに。今日は午前だけで、午後から特に用事なかったから家でゆっくりしてたよ。ほらメニュー。メニュー表を受け取り、一通り目を通してから結局いつものコースに決めた。順番に運ばれてくる料理を目と舌で楽しみつつ、京也との会話にも花を咲かせる。恋人とは最近どうなんだ？うん、まあ平和にやってるよ。相変わらず海外旅行にはよく行ってる。京也は一緒に行かないのか？なかなか難しいけど、まあたまには一緒に行くかな。この間は初めて台湾に行ってきたよ。行くまでは全然興味なかったんだけど、行ってみたら案外面白くて、また行きたいなって思った。台湾と聞いて、俺はふと京太のことを思い出していた。京太も修学旅行先が台湾で、旅行前はヨーロッパの方が良かっただのと文句を言っていたが、帰ってくると楽しげに旅行の話を聞かせてくれた。そういうヒロは最近どうなんだよ。海外旅行か？俺は海外どころか最近は国内旅行もしてないぞ。いや、そっちじゃなくて恋人の話。ここ数年全然聞かないなーと思って。そう言われてまた京太のことを思い出してしまう。今日は少しでも気を紛らわせようと思って京也を食事に誘ったというのに、結局京太のことを考えてばかりだ。残念ながらそういう話はないな。
年も年だし、そろそろとは思ってるんだが。ヒロはかっこいいから、作ろうと思えばすぐ作れるんじゃないか。それに、なんだかんだで優しいし、頼りになるし。えらく持ち上げてくれるじゃねえか。昔惚れた男の一人だからな。今でも忘れない。高校二年生の修学旅行中の出来事。最終日前日の夜に俺は京也に呼び出され、誰もいないホテルのロビーで思いを告げられた。自分がゲイでない以上、京也からの告白は断るほかになかったが、それから二人の間に不自然な距離が生まれたりすることはなく、それまで通りの友人として親しくしていた。そうすることが本当に正解なのか、当時の俺はたまに疑問に思うことがあったが、今こうして幸せそうにしている京也を見守ることができているから、それは正解だったんだろう。まあそういう相手ができたらできたで、ちょっと嫉妬しちゃいそうだけどな。もうそういう気持ちはないけどさ。それでもヒロは俺のヒロでいてほしいって思う。いつから俺はお前のものになったんだ。話変わるんだけど、この間うちに連れてきた子って結局何だったんだよ。ああ、あいつのことか。あれ、あんまり聞かれたくなかった？まあ、ちょっといろいろあってな。あの子、明らかに高校生ぐらいだよな。それとも、童顔なだけ？いや、高校生で会ってる。どうして組員でもないただの高校生が、あんな目にあったんだよ。俺は少し悩んだが、京也が珍しく必要に追求してきそうな雰囲気だったから、仕方なく全てを話すことにした。さすがに SF 的な部分は正気を疑われそうだったので伏せておいたが、出会いからついこの間の別れまでのことを話した。やっぱりあの子、ヒロのこと好きだったんだな。この間そういう目でヒロのこと見てたから、なんとなくわかったよ。やっぱり、俺が京太にしたことは間違ってたんだろうか。いたずらにあいつを傷つけただけで、何一つあいつのためにはならなかったのか。俺はそういう風には思わないけど、むしろ離れ方も含めて優しかったんじゃないかな。優しかったってどこかだ。期待させた挙句、最後はてめえの勝手で突き放したんだ。どこも優しくねえ。突き放したのは、あの子を守るためだろ。それに、ヒロがゲイじゃない以上は恋人にはなれないんだし。それを正直に言ったのは正しいことだと思う。言い方も悪くない。だが、もっと早いタイミングで言うべきだった。俺なら何もなく終わっちゃうより、ちょっとでも思い出をもらってからの方がいいけどな。それを励みに生きていけるから。あの子もいつかきっと、ヒロの優しさに気づいてくれるよ。もしかしたらもう気づいてるかもしれない。そんでいつかは、別の人を好きになって、辛いのも忘れていくよ、きっと。時間はかかるかもしれないけどな。というかヒロは自分を責めすぎだよ。確かにヒロの方がずっと年上で、しっかりしてなきゃいけないのかもしれないけど、その子だって小さい子供じゃないんだから、ある程度こうなることは覚悟してたと思うよ。こういうのは本当にもう、どうしようもない。誰も悪くないんだよ。その言葉を聞いて、初めて俺は自分を許せるような気がしてくる。本当に、どうしようもなかったんだ。もしも未来を見通すことができるなら、もっと京太を傷つけない方法を取れていたかもしれないが、そんな能力なんて持っていないし、俺だけじゃなくて大半の人間がそうだ。100点満点の対応をする方が絶対に難しい。ヒロ、ひょっとしてあの子と会えなくて寂しいのか？正直、そうだな。あれからずっと寂しくて仕方がない。あの子のこと、大事だったんだな。ああ。そうだな。この気持ちもきっと時間の流れに希釈されて、いつかは俺の中からなくなっていくんだろう。京太と過ごした時間は思い出の一部になって、あんなこともあったなと懐かしく思う日が来るのかもしれない。そうなってしまうのが寂しいような気もしたが、それはきっと悪いことなんかじゃない。その後はたわいもない話で笑い合い、その日の食事はお開きとなった。まっすぐ帰宅しますか？ああ、頼む。
京也が何か言い忘れたことでもあったか。違う、京太だ。この2週間一度も連絡をしてこなかったが、何かあったんだろうか。ヒロさん、俺、やっぱダメみたい。メッセージは、その一文から始まっていた。いつかはこうなるかもしれないって覚悟はしてたけど、そうなってみると、思っていた以上にきつくて、毎日辛い。こんなのがずっと続くのかって思うと、なんか全部嫌になっちゃった。だからもう、リタイアするよ。リタイアだと？リタイア？何の話ですか？続きは。辛かったけど、それでもヒロさんに出会えてよかったって思ってるよ。だって、すげえ楽しかったもん。本当にありがとう。さようなら。嫌な予感が背筋を冷たく流れる。まるで永遠の別れを告げるような文面に、リタイアという言葉、それが意味するものを指して、俺は息が止まりそうになった。ダメだ京太、それだけはダメだ。どうすれば京太を止められるか考えるんだ。いや、考えなくても俺が取るべき行動は一つだ。今すぐ京太の元へ駆けつける。そうしないときっと一生後悔することになる。領事、俺と運転を代われ。え、いきなりどうしたんですか。いいからさっさと代われ。わかりました。一体何があったんですか。京太が死ぬかもしれねえ。死ぬかもしれないってどうして。俺が。その続きが出てこなかった。自分が悪い、自分のせいだ、そういうのは簡単だが、本当にそうなのか俺は分からなかった。だって京也が言っていたように、これは俺にとっても京太にとってもどうしようもないことだ。俺が記憶を取り戻せないことも、俺がヤクザであることも、そして京太を愛せないことも。努力してもどうにもならないし、だからといって無理に京太に合わせることもできない。これ以上どうすればいいのか分からない。だけどただ一つだけ、もしも本当に京太が死のうとしているのなら、それを止めなければならない。それだけは分かっていた。救急車、もう京太は。何なんですかね、あの人だかり。ちょっと行ってくる。何があったんだ、京太は無事なのか。おい。俺が声をかけたのは坊主頭のガキだった。ガキといっても年は京太と変わらなそうだが、坊主は目が合うと少し怯えたような顔をした。ここで何があったんだ。このマンションから人が飛び降りたんです。誰が飛び降りたんだ。まだよくわかんないけど、多分俺の友達が。お前の友達というのは京太のことか。そうですけど、京太を知ってるんですか。もしかしてヒロさんですか。大木戸仁、それが坊主の名前だった。京太とは幼なじみで、今も同じ高校に通っているという。俺は少し話を聞きたくて仁を自分の車に連れてきていた。京太からヒロさんのことよく聞いてました。こわもてだけどすげえ優しくて、本当の兄貴みたいに慕ってるって。そうだったのか。ヒロさんのこと話す時のあいつ、いつもすげえ楽しそうっつうか、なんか幸せそうな感じでした。
けど最近は全然その話しなくなって、それどころかまともに会話してくれなくなって、ここのところずっと元気なかったんです。あいつがそんな風になったことなんて今までなかったから、俺どうしたらいいか分かんなくて。京太の方から話してくれるの待ってたら、さっき今までありがとうってメッセが来て、どういうことなんだろうって直接聞きに行こうとしたら、もう飛び降りた後でした。俺がもうちょい早く行ってれば、いや、俺が自分から何があったのかあいつに聞いてれば、こういうことにはならなかったのかな。ジンは何も悪くねえよ。こうなったのは全部俺のせいなんだ。俺がヤクザなのは知ってるよな。はい。2週間くらい前の話だが、ヤクザの俺と繋がっているせいで、京太は他のヤクザに目をつけられて、さらわれた挙句、ひどい目に遭わされたんだ。だから俺はこれ以上京太と繋がっているべきじゃないと判断して、あいつを突き放した。その突き放し方が悪かったのかもしれねえ。その、お前は京太が俺をどう思っているのかは聞いたことあるか？はっきりと聞いたことはないけど、多分惚れてるんだろうなって思ってました。そういう口ぶりだったから。そうか。俺はゲイじゃねえ。だからあいつの気持ちも受け入れられなかった。そんで突き放すためにそれをはっきりと告げた。あいつが傷つかないように言葉は選んだつもりだが、こういうことになってしまった以上、俺のしたことや選んだ言葉は正解じゃなかったんだろう。俺はジンにあの日京太に言った言葉を包み隠さず正直に全て話した。そうすることで自分の間違いをジンに見つけてもらえると思ったからだ。だが全てを話し終えるとジンは俺を責めるでもなく、ただ首をかしげた。ヒロさんに悪い要素が見つからない。本当にそうなのか？少しでも引っかかるところがあったなら遠慮せずに言ってくれ。だってヒロさんがゲイじゃないのは仕方ないことだし、ヤクザなのも最初から分かってたことじゃないですか。それを承知の上で好きになったのは京太の方だし、ヒロさんが京太のことを守るために突き放したのだって言われなくても普通分かると思います。そりゃ振られたのは辛かったのかもしれないけど、振られたことがある人間なんて世の中には京太以外にもたくさんいるだろうし、自殺しようとするなんて間違ってる。結局のところ、京太がこれまで俺に対してしてきたことも正解じゃなかったのかもしれない。それを責めることはできないが、これは俺一人の責任じゃないのかもしれないと、ジンの言葉を聞いて素直にそう思えるような気がしてくる。京太はヒロさんの正直な気持ちをちゃんと受け入れないといけないと思うんです。ヒロさんに突き放されたのは辛かったのかもしれないし、俺にはそれがどれだけ辛いのか想像もできないけど、気持ちを切り替えて前に進まないと。俺はもう一度だけあいつに会って話をしてみようと思う。そうすることが正解だとは思わんが、ちゃんと話して京太を納得させねえと、また同じことをするかもしれねえ。それだけは避けたい。俺もアフターフォローつうか、あいつが元気になれるよう支えてやるつもりです。まあその前にあいつが復活してくれねえと何も前には進まねえけど。確かなことはまだわからないが、京太は運よく小低木の上に落ちたらしく、発見された時はかすかだが意識もあったという。とりあえずその命があることには安堵したが、この後悪化しないとも限らない。まだ予断は許さない状態だ。それから俺はジンに学校での普段の京太の様子を尋ねた。明るく闇なところがない性格のおかげで友達は多いらしく、常に周りに人がいるという。まあそれは想像通りだな。放課後は暇なのか野球部の見学にほぼ毎日来ていて、ジンの彼女と楽しそうに話しながら練習を眺めているそうだ。その二人の様子を見ながら少し京太に嫉妬してしまうと拗ねたように話したジンが、高校生らしくて少し可愛かった。
京太の具合に何か変化があったら連絡してくれ。わかりました。連れ回しちまって悪かったな。いえ、ヒロさんと話せてよかったです。ヤクザの人と遊んでるって聞いてちょっと心配してたけど、こんな優しい人なら安心して京太を任せられます。そうなのか。はい。じゃあおやすみなさい。なあ、俺って優しいのか。兄貴は優しいと思いますよ。俺が女だったら多分惚れてただろうな。そうか。飛び降り自殺を図った京太は何とか一命を取り留めたものの、右手と右足の骨を折る重傷を負っていた。マンションの5階から飛び降りたにしては軽い方だったと言えるかもしれない。むしろ死んでいても不思議じゃなかった。ジンカ、京太の様子はどうだった？来見はなかなか痛々しい感じでしたけど、思ってたよりは元気そうな感じでした。そんで俺、それとなくヒロさんのこと話題に出して、会いたいかどうか聞いてみたんですけど、京太はわからないって答えました。そうか。けど本当は多分会いたいんじゃないかなって俺は思ってます。それにお互いが納得するまで話し合うべきだと思うんです。落としどころはさっぱりわかんねえけど、二度と同じことが起こらないようにしてほしい。そうだな。わかった。京太に会いに行こう。会いたくないってんなら行かないつもりでいたが、わからないってんなら俺が勝手に決める。それでいいと思いますよ。じゃあ京太のこと頼みます。ああ、連絡ありがとな。京太の入院している病院にたどり着き、仁に教えてもらった病室の前に立つ。幸いにも個室に入っているみたいだから、真面目な話をするのにはちょうどよかった。ドアをノックしようとしたが、手が少し震えていた。柄にもなく緊張してんのかよ、俺。はーい。よ。ヒロさん？骨折したという京太の右手と右足にはギプスがつけられている。それだけじゃなくて、顔にもあざや傷跡があり、ジンの言っていた通り、なかなかに痛々しい様相だ。想像はしていたが、実際にそれを目にすると胸を締め付けられるような思いがした。なぜだか涙がこみ上げそうになり、俺は慌ててギュッと目を閉じる。こみ上げてきたのは涙だけじゃない。苦しいほどの愛おしさが急に溢れ出してきて、俺をこれ以上ないほど優しい気持ちにさせる。それと同時に湧いてきたのは怒りだ。正反対の気持ちが俺の中でせめぎ合って、ごちゃごちゃとした複雑な感情に変化していく。このバカ野郎、お前が死んでたら親がダチが俺がどういう思いをしていたか考えなかったのかよ。残された人間がその先の人生をどういう風に過ごすか考えなかったのか。用意していたセリフとは違ったが、それも俺が言いたかったセリフの一つだった。俺が怒鳴ったからか、京太はその瞳に涙をにじませ、やがてポロリと一粒のそれをこぼれさせる。さめざめと泣き始めた京太を見ながら、愛おしさがどんどん膨らんでいくのが自分でも分かった。今までのただ温かくて優しい気持ちとは明らかに違う。熱く、甘く、自分の感情すべてを飲み込んでしまいそうなくらい強いそれに、少しだけ戸惑いを感じた。ヒロさんにはわかんねえよ。大好きな人に忘れられる気持ち、ヒロさんにはわかんねえよ。いっぱい愛してるって言われて、いっぱい抱かれて、この人さえいればもう何もいらないんだって思ってた人に忘れられるのがどっくらい辛いか、わかんねえよ。お前の話してくれたことが本当にあったことなんだって俺は今でも信じてる。記憶を取り戻せないことを申し訳なくも思ってる。思い出せるなら思い出してよ。でもその方法がわかんねえんだ。
どれだけ自分の頭の中を探っても、どれだけ天に願っても取り戻せねえんだよ。これ以上俺にどうしろってんだ。自分を愛してくれる京太のために思い出してやりたかった。自分の中のどこかにあるはずのそれを取り戻したかった。だけど俺のそれは今もなお黒いもやが覆ったまま、晴れる兆しが見えなかった。ヒロさんに会いたい。ヒロさんに会いてえよ。俺はここにいるだろう。俺のこと愛してるって言ってくれたヒロさんに、俺と二人で暮らしたヒロさんに会いてえよ。こんな世界嫌だ。天気も水も他の人もいらねえから、ヒロさんと二人ぼっちの世界に戻りたい。同じ俺のはずなのに、京太の求めているのはここにいる俺じゃない。俺の知らない俺に激しく嫉妬する。自分だってこんなにも京太のことを大事に思っているのに、こんなにもこれ以上ないくらい穏やかで温かい気持ちを持って接しているのに、そしてこんなにも愛しているのに。そうだ、さっきから溢れ続けているこれは愛だ。友達の京也を大事に思う、それとも今まで京太に対して抱いてきた弟を大事に思うような、それとも明らかに違う、自分の持っているものすべてを無償で差し出したくなるような、あるいは自分の持てる力すべてで包み込み、あらゆるものから守ってやりたくなるような、究極に優しい気持ち。頬をこぼれ落ちる涙も、そのぐしゃぐしゃの泣き顔すらもすべてが美しく、そして尊く感じられ、自分の記憶に永遠に刻んでおきたいと思うほどに強い気持ち。自分がこういう風に生きたいとおぼろげに抱いていた人生設計も、叶えたいと思っていた夢も、すべてを投げ出してこいつのためだけに生きたいと思う一途でひたむきな気持ち、これが愛以外の何かであるはずがない。むしろこれが愛じゃないなら、この世界に愛なんてものはきっと存在しない。そう確信するほどの深く濃い気持ちを自覚して、俺は安堵した。だってこれがあれば俺は京太のそばにいられる。もうけなげに好意を向けてくれるこいつを突き放さなくていいんだ。こいつの全てを受け入れてもいいんだ。触れたいと思った瞬間には体が動いていた。ベッドの上で泣きじゃくる京太を腕の中に捉え、思いが伝わるように強く抱きしめる。お前を愛してる。同情で言ってるならそんなのいらねえよ。同情なんかじゃねえ。こんなこと本当にそう思ってなきゃ言わねえよ。でもヒロさんゲイじゃないじゃん。それにこんな急に、おかしいよ。あっちの世界の俺だってゲイじゃないのにお前を愛せたんだ。なら同じ人間であるこっちの俺だってゲイじゃなくてもお前を愛せるはずだ。違うか。でも信じられねえよ。確かにこんなに急に気持ちが変わったなんて信じられないのかもしれない。愛せないと言ってからまだそれほど時間も経ってないしな。俺自身でさえどうして急にそう思えたのかわからない。信じろという方が無理な話だ。なら行動で示すしかない。俺は抱きしめていた腕を一度緩めると、京太の瞳を覗き込む。涙に濡れたその瞳は、今から俺が何をしようとしているのかきっと少しも理解していないだろう。分かってなくていい。今から全部分からせてやるから。あ、ヒロさん。あ、これでも信じられねえか。ひょっとしたらお前と二人ぼっちだった世界の記憶はもう永遠に思い出せねえのかもしれねえ。その代わりたくさん楽しい思い出を作り直してやる。これでも勝ってくらい幸せにしてやる。だから頼むから、俺の気持ちを信じてくれ。俺にはもう腕に抱きしめた存在が全てだった。他には何もいらない。ただ京太がそばにいてくれさえすればきっとこれ以上ないほどに幸せなのだろうと、確かな予感が胸にある。じゃあ今度は俺のことを忘れたりしない？
また世界がおかしくなっても俺のこと好きでいてくれる？ずっと同じ気持ちでいてくれる？約束する。今度こそ絶対にお前を忘れたりしない。もう寂しい思いなんかさせねえ。だから二人で一緒に生きていこう。